こんばんは。2月25日火曜日、ニュースをお伝えします。はじめに今日の主な内容です。マスクの供給不足が続いている中、広東省広州市ではマスク不足の問題を緩和するため、企業が新たな事業分野を立ち上げました。武漢の雷神山病院や華新山病院などの医療機関のエネルギー需要を確保するため、エネルギー当局は安定供給に全力を挙げています。番組の後半はトップハイライトのコーナーです。全国人民代表大会常務委員会は24日第13期全国人民代表大会第3回会議の開催延期を決定しました。全国人民代表大会常務委員会は野生動物の全面的な取引禁止を取り決めました。以上が今日の主な内容です。はじめに、新型肺炎の感染拡大によりマスクの供給不足が続いている中、広東省広州市ではマスク不足の問題を緩和するため、企業が新たな事業分野を立ち上げました。もともとは紙おむつや生理用品の製造機器を扱うメーカーがこのほど設備を改造して新たなマスクの生産ラインを開発しました。現在すでに稼働を始め、1分間に1000枚の医療用マスクの生産が可能で、1日あたり144万枚のマスクを生産できるということです。またこのメーカーは今月中にさらに2本の生産ラインを完成させる予定で、これにより広州市におけるマスクの需要を満たすことはできるとみられています。武漢の雷神山病院や華新山病院などの医療機関のエネルギー需要を確保するため、エネルギー当局は安定供給に全力を挙げています。国務委員共同予防抑制メカニズムが23日北京で行った記者会見によりますと、全国の石炭や天然ガスの供給は全般的に十分で、新型肺炎への対応と生産再開のニーズを満たすことはできるということです。また感染症の予防抑制と治療に関わる重要な医療機関、発熱外来および集中観察を行う隔離施設などに対しては24時間体制を整えて対応しているとしています。関係者は雷神山や華新山などの重点病院に対して1対1のソリューションを提供することで電力供給の確保に全力を挙げていると強調しました。続いてトップハイライトのコーナーです。新型肺炎の状況を踏まえ、感染予防抑制を引き続き行っていくため、全国人民代表大会常務委員会は24日午後、第13期全国人民代表大会第3回会議の開催を延期することを決定し、具体的な開催期日は後日決定すると明らかにしました。また新華社の24日の報道によりますと、同じく新型肺炎の状況を踏まえた上で、全国政治協商会議全国委員会主席会議で3月3日に開催予定だった第13期全国政治協商会議第3回会議の開催の延期が提案され、具体的な開催期日は後日に決定するということです。中国の立法機関である全国人民代表大会常務委員会は24日野生動物の全面的な取引禁止を取り決め、野生動物を食べる悪習を排除し、違反者を厳しく取り締まるとしています。この取り決めは24日から施行されます。取り決めでは野生動物保護法及び関連の法律で捕獲、取引、運送、食用が禁止されている野生動物の厳重保護を明確に規定しています。外交部の張立健報道官は24日フランスからの3回目となる支援物資がこのほど武漢に運ばれる予定だと明らかにしました。張報道官はフランス各界の支持に中国人民は心を打たれている、中国とフランスの友情は今回
共に疫病と立ち向かうことでより深まり、レベルが上がった。中国はフランスを含む国際社会とともに地域と世界の公衆衛生上の安全保障を守っていきたいと述べました。商務部の任浩賓部長補佐官は24日、新型コロナウイルス感染症は中国の貿易の長期的な成長傾向、中国が外資を誘致する際の総合的競争力の強みを変えることはないと強調しました。任補佐官は、中国の貿易は強靭性があり競争力が強い、とりわけ企業のイノベーション意識と市場開拓の能力が強いことから、長期的に見れば成長していく傾向は変わらないだろうと示しました。新型コロナウイルス感染症の拡大防止は今中日両国にとって共通の課題です。最後に、中国国家疾病予防コントロールセンターが発表した新型肺炎の正しい予防知識をご紹介します。今日は空気清浄機はウイルスをろ過できるのかということについてです。一般的に販売されている空気清浄機はウイルスなどの病原微生物の消滅を目的としていません。そのため空気清浄機を使っているからといって必ずしもウイルスをろ過できるわけではありません。部屋の風通しを良くして換気を心がけることが大切です。正しい知識で正しい予防を心がけましょう。以上、今日のニュースを劉英がお伝えしました。